されてる。ねねこれお願いします。いただきます。あ、すごい、ちょっといい感じかもよ、これ。クリームパン、いい出てます。いいね。私がいたらね、すぐね、結局もうね、一昨日もう終わってたんですよ、準備は。だからその通り各所にちょっと差し確認が必要で、例えば渋谷ツタさんと何かやるクレジットカード出すから、それでこの文章大丈夫、この形大丈夫ですかってやり取りしてるうちに時間なくて、それでやっとそれが終わったって感じですね。で、あとボタンを押すだけ。ほんとね、言ってた西野さんだったら取り上げられてるで、これ。10月31日に上がれて、ほら、興味示してくれて。あ、全然。僕今映画に撮ったのプペルをすごく応援しようと思ってて、でなんか予告編出たじゃないですか、90号。あれすごくいいなと思って、なんか渋谷のそれこそスクランブル交差点の大ビジョンに予告編流れたらめっちゃエモいなと思って、でそれをなんか出そうっていうのを今度クラファンやするんですね。煙突町渋谷だしね、モデル。そうで、なんかたまたま運よくあそこ個人では契約できないってことがして、でなんかその風にした時になんかサロンメンバーさんが声かけてもらって、なんとかこう個人で打てるようにで枠を取ったんですよ。12月24日から30日のクリスマス1週間、一番いい時期があって、コロナのおかげって言ったらですけど、それでこうもう運のやらんでも抑えちゃって、一番問題はそのが300万ぐらいするんですよ。まさか僕貯金50円ぐらいしかないんですけど落ちてた金なんだか300万集めなきゃいけなくなっちゃって、突然300万の借金を背負って抑えちゃって、それでも1ヶ月間でクラファンで集めるぞっていうことを今やろうとしてます。でその準備が終わってこれから申請するぞっていうような感じなんで、楽しい、もしよかったらお願いしますなんかもう写真、クラファン用に撮った写真が秀逸すぎるんですよ。なんか毎週キングコングのディレクターだっけ、の石塚誠さんって方がいらっしゃるんですけど、その人に写真
面白い写真。撮ってもらったんですよ。石塚さんってまあプロ中のプロなんですよ。絶対無理だなと思ったんですけど、ダメ元でちょっとお願いしてできませんかねみたいな感じで送ったら、いやいいよみたいな。で撮ってくださったんですよ。すごいねいやまで行って。でそしたらその後石塚さんよく知る人たちから「お前は石塚さんの価値が分かってない」確かにみたいな頼んじゃない。確かにみたいな石塚さんすいませんでしたみたいな言ったらまあまあそれは別にね僕がいいと思えばいいわけだからあざっすすごい。こんなイケメンこんなにいたんだなんか石塚さんの価値が分かってないみたいなことツイッターで言いました。そんなことない。ああツイッターじゃないです直接言われましたあ、なんかそれをつぶやいたりしました。なんかこの話聞いたことある。いや僕してないですよ人気者だから多分誰かが言ったのかもしれない。ああ、その話を聞いて。じゃあはいあ、一のそれで出す17件。13よく知ってもね13、17あるあ、ちょっと友達がやってて。すごいっすね私は和太鼓なんですよ。 17弦っていうのがそうこれが一応ベースの音ですよね低いやつ。低いですよギターでいうところのベースみたいなそれ撮ってる時ねめちゃくちゃね何こいつってなってて俺マジで警察呼ばれるんじゃないかなと思ってこれ。して見たい見たい。渋谷のど真ん中やねマジで通りすがりの人が見てたし。ガチで渋谷のど真ん中やねこと思ったら寝てくんないって言われてなんすかそれみたいな近くで撮ってくれればいいじゃん遠く行っちゃうからさカメラ撮られてることすらものにさ分からないわけ見ました。見ました見ました。ストップ様ね相談乗あってくれたとそれの次のリターンの写真も結構面白い。私好きだよエスカレーターのやつ。リターンの写真。あ、その次の。あれねなくしちゃったあ、なくしたの？なんだ。てかすごい好きこのなんだろうこれすごいアニメーションってどっちなんですか。見たことある。あれは石塚さんが自負にしてくれてやば。あげてくれました一緒なの。イエーイいやわかんないでしょ同じ93の仲間やった見えないんだけど同い年に。あ、近いです。なんか R が全部なんか喉鳴らす音なんですよっていう。いやマリアっていう名前の子が結構多いんだけど、なんか日本でいうなんかよくある名前。聖母マリオだかなちゃんとかいっぱいいるじゃん。そんな感じでこうマリアっていう名前が多いんだけど、マリアのリってさ RI じゃん。だからリの時喉鳴らすのね。僕部屋最初全然何言ってか分かんなくて。わかんないね、そうしかねそう本当に。なんか芋がこの辺にいる音とかいう。そうそう。なんかスウェーデン人がデンマーク人はじゃがいもに口に突っ込んで喋る。いじり？なんかじゃがいもめっちゃ食うよチーズで絡めてじゃがいもの話。チーズで絡めて。じゃがいもチーズに絡めてる。本流的な。あれなんかその話なかったねじゃがいもいや、食べない話です。なんか食べない話です。意見の添え入った。じゃがいもの話しませんでしたじゃがいも口に突っ込んだまま喋るような発音ってこと。実際に突っ込んで比喩はない。それだけこのタイミング。いいいいとかわざわざ。これ一番恥ずかしいやつ。失礼なきゃいけない笑いこそ。いいいい。難しいですね使うんでしょこの間もライブ配信しててなんか岡田君ってなんか読み方分かんなかったなんか清掃な顔してるねって清掃ってどういうことですかって精悍な顔で読めない。読めないいや分からない分かる逆に精悍な顔って言って漢字分かんないし静かな。いや知らんです全然見たことないそんなにいきなり言われて分かんない清掃な顔みんな読めなくないですかみたいな。もう少し優しくしてって
配信違ったじゃん